をご利用ください。車内の閉めるボタンでドアを閉めることができます。ドアを閉める際には周りのお客様にご注意ください。ご乗車ありがとうございます。2号線宇都宮行く。次は今市に停まります。
お出口は左側です。お降りの際にはドア横の開けるボタンをご利用ください。We will soon arrive at Shimotsue Oshima. Doors on the left side will open.
お出口は左の目です。Wheels that arrive at Kaduna. Doors on the left side will open. 「
終点宇都宮です。5番線に到着をいたします。お出口は左側です。お乗り換えのご案内をいたします。新幹線上りやまびこ52号東京行きは新幹線ホーム4番線から17時34分。新幹線下りやまびこ147号仙台行きは新幹線ホーム1番線から17時31分。宇都宮線上り快速ラビット上野行きは10番線から17時31分。宇都宮線下り黒磯行きは8番線から17時30分。烏山線普通電車烏山行きは10番線から18時15分の発車です。終点宇都宮ではドアが自動で開きます。お降りの際は開くドアにご注意ください。新幹線仙台行きは1番線から17